交通量の多い道路や交差点は事故リスクが高いんだって。この通りも乗用車やトラックが多く、しかも通学路になっていて不安ですね。浦安市若潮通りは工業地帯やテーマパークが近いことから、他県からの車の流入など交通量が多く、住民が以前から危険と感じていた場所で2007年に尊い命が奪われる事故が発生。そこで地域住民により無言の安全運転啓発という市民ができる解決策を考えました。無言の安全運転啓発？このステッカーを車に貼って、後ろの車に対して私は安全速度で運転していますという意思表示をするものです。それは不特定多数の車に対して交通安全を訴えるためには、まずは市民の車が率先して安全速度の流れを作るという発想でした。事故以来、小学校では登下校時にオレンジ帽子をかぶり安全対策をしています。でも歩行者が気をつけるだけでは交通事故はなくなりません。運転するすべての人が安全速度の意識を持つ必要があると考え、ソフトドライブのステッカーを9000枚作成しました。これには決して加害者にならない、そのためにも安全速度を意識した思いやりの運転を実行するという意味を込めています。地域の方や市の公用車、路線バスなどに貼ってもらい、安全速度の協力をしていただいています。現在浦安市は市民が発想したこのソフトドライブ法定速度で走りたいをはじめ、官民学一体となり交通安全への取り組みを展開させ、その結果交通事故は減少傾向にあります。ソフトドライブを意識すると優しい運転になり、歩行者を思いやることにつながります。ステッカーを貼ってみんなで安全速度の流れを作り、優しい運転にあふれ交通死亡事故ゼロの浦安が続くことを願います。ハンドルを握る人すべてが加害者にならないようにの気持ちを常に持ち続けよう。今回の浦安市民発案の交通死亡事故ゼロを目指す活動を参考に、交通事故のない安全な街を千葉県全体で目指そう。